ワールドカップ直前、大川工業インディペンデンスデイスピンオフ。今日はですね、ぜひワールドカップのことが全くわからないので、ぜひともですね、現場に行かれたお二人にですね、いろいろお伺いしたいなと思ってます、はい。実はですね、もうこの坂倉力さんにはですね、はい、熊本の復興支援でですね、大変お世話になっておりまして、なんとですね、熊本のこの美少年というですね、はい、みんな焼酎を熊本を応援してしまうんですけど、日本酒も美味しいということで、はい、私がちょっと復興支援をさせていただいたところ、はい、なんとこの坂倉力さんの方でご採用いただきまして、皆さんで飲んでいただくとか、そういう熱い思いをいただきまして、本当にいろいろありがとうございます。いや、こちらこそ、ありがとうございます。はい、いつもですね、ナックファイブでお世話になってます、大野清太郎さんです。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。そして私がもうこの伝説のですね、店長という今井店長です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ねえ、まあ、はい、そういうわけで今までワールドカップに何回ぐらい実際行かれてるんでしょうか、この社長とともにですね。はい、私はですね、はい、94年のアメリカワールドカップが初めてワールドカップの舞台を見に行った時なんですね、はいはいはい。ただその94年は日本代表が語り継がれるドーハの悲劇で、あと一歩のところで及ばず行けなかったんです。あ、そうでしたか。 でもとりあえずワールドカップってどういうものかっていうのを見たいので、シカゴとサンフランシスコで2試合、はい、これは日本に出場していないんですね。はあ、それを2試合見たのが、初めてのワールドカップで、その次に行ったのがその4年後の、はいはい、今でも語り草になっている、うん、日本が 初出場したフランスワールドカップ、はい、第1戦と第2戦、うん、でその後に、はい、2002年の、はい、日韓共同のワールドカップがあって、それは不思議なことに私は見てないんですよ、現場で。日本なのにですか。はい、全部ラジオが中継するんで、あ、スタジオの仕事で、だからテレビ画面を見てるんだけれども、ここにはラジオのマイクがあって、さまざまなフォローの仕事しているから見てないんですよ。はあ、そうなんですか。2002年は、でその後の2006年のドイツは、はい、行きました。でニュルンベルグで見ました。でその後の、南アフリカブラジルは、はい、ちょっと遠いから勘弁していただいて、そうだった。でロシアのワールドカップは行きました。はあ、ですからまあ、結構言ってることは言ってるんですけども、はいはい、まあ、その大会その大会で、今日隣にいる、力本店の今井店長とは、はいはい、一緒じゃないんだけれども、その現場で会うっていう ね、 そうですね。あんだけ人が集まってても会っちゃうんです。別々に行ってて会ってるんですか。会っちゃうんです、はい。ということは、はい、我々はツアーで行くんですね。ツアーで行く、はい。最初の頃は私が喋っている FM ラック5の、はい、大野清太郎と行く、行くフランスワールドカップツアー、ツアー45人、はい、最初の第1陣が、第1陣が行く、第2陣は120人、はい、だから合わせると165人の大デレゲーションのツアーなんですよ。あ、そんなツアー組んでたんですか。組んでたんです。それも、もうやったんですか。もうそれは競争ですから、はい、早く申し込んだ者勝ちなんですよ。はあ、基本はでも浦和レッズのサポーターですね。ですか。 100%、 100%、そうなんですね。はい、そのフランスワールドカップの第2陣の方の、ツアーに参加して遅れてやってきたのが、今残念ながら亡くなってしまいましたけれども、はい、この坂倉力の創業者の神宮寺社長だったんです。社長と専務が110人の後のツアーで乗り込んで、乗り込んできて、第2戦のなんとの会場で合流したんです。そこがお付き合いの始まりなんですか。いや、その前に売られずで力では飲んでいましたから。力で飲んでた社長清太郎さんという関係だったんですけど、はい、海外のツアーに行ったのはそれが最初なんです。
あ、そうだったんですか。あのまあ、あのお亡くなりになる前にですね、はい、あの社長とお会いしてですね、あのなんかワールドカップ行く前にフランスのワールドカップの時とかは、はい、なんかあの癌を患ってた。そうなんですよ、あまり体調良くなかったんですよ、それでまあとりあえず、社長専務行ってみると、はい、そしたら体調もあんまり芳しくないからななんて言いながらね、じゃあ第2戦だけ、まだ空いてるかっていうから、はいはいはい、第2戦はまだ空いてますよ、第1戦と第2戦一緒の2試合見るツアーの方はいっぱいいっぱいなんだけど、第2戦は110人いけるから、はい、じゃあなんとのクロアチア戦は見ます、はい、向こうで一緒に合流しましょうよと、はいはいはい、だったら行くよっていう話になって向こうで合流して試合見て、そこでもいろんな話があるんですが、はい、まあ体調から言うと癌を患っていながら、フランスに行って応援して、はい、まあさまざまな楽しい出来事があって帰ってきて、はい、癌が全滅したわけじゃないんだけれども、かなり状況が良くなって、ある種の寛解みたいな感じですか。そうですね。そんなことってあるんですかね。だってあの、ね、なんかフランスのワールドカップで、シャンゼリどうか分かんないですけど、花を全部買って、フランスの人になんか配ったっていう話も。そうそう、ね、だから我々が、アルゼンチン戦 の、あの、本当に、今でも語り継がれるね、日本代表の第一戦を見て、で次の第2戦のややフランスの北部にある、はい、ナントに行って移動しました、はい、でナントで合流するわけですから、はい、で第2陣の110人、はい、そこに神宮寺社長と加藤専務は参加してるんですね、はい、その人たちは先にパリに入って一泊してナントに来たもんですから、はい、そのパリのシャンゼリゼ通りの話は知らないんですけれども、はい、後で話を聞いたら、パリに行って初めてのパリなのに、はい、外出たら、わーって盛り上がってると。一体なんでこんなに盛り上がってんだ、あーワールドカップ知らないんですから。あ、知らないで、社長は知らないんだから、あのワールドカップのことを。あのね、今井店長聞いてますけど、ここはあれですよね、あの世界の三大サッカーパブなんですよね、はい、酒蔵力は。でも浦和で盛り上がるのと世界中が街が盛り上がってるってのはやっぱ違かったっていうのが社長の中でかなり衝撃だったみたいで。もう街全体がですか、うん、パリがね、世界中から人が集まってみんな歓喜してるんで。あ、そんなすごいんですか。もう道行く人たちがうわーって盛り上がってて、で社長と専務はなんで盛り上がってるのか分かんないんだけど、はい、盛り上がってるからっていうんで、でシャンゼリゼ通りとか、外国の目抜き通りって花屋さんたくさんあるじゃん。ありますあります、あります、あります。その一つの花屋に行って、この花全部くれと。だから花屋さんも驚いて、なんだこのアジア人はですよね、日本人だかどうだか分かんないんだから、なんだこのアジア人は全部花を買い占めるんだと。そしてその花を全部買い占めて2人で道行くパリジャンや男性たちに、おめでとうおめでとうおめでとうって日本語で配って、みんなメルシーメルシーメルシーって。あの時なんかフランスが勝ったとか、あのその通りです。あ、フランスが勝ってたんですか。そう、フランスが勝った日なんです。あー、ホスト国が勝って、パリは大爆裂していたの。それ知らないの、フランスが勝ったことすら。ただパリの人は盛り上がってるから、なんかしなくちゃいけないんじゃないかってんで、花をみんなに。すごいですね。いやでもその時のことがなんか、はい、話によるとなんか新聞に載ったみたいな。向こうの新聞に載ったんですね。フランスの新聞に載っちゃったんですか、日本の新聞じゃないですね。フランスの新聞に載って、フランスの新聞に載っちゃったんです。はあ、花配りよ。それはそうですよ、だって花坂さんじいじゃんじゃないですかそれ、うん、リアル花坂じいさんじゃないですかそれ。よく聞いてたら、すごいですね。そうするとね、なぜ日本人が街行く人に 花を配ってんのか、はいはい、ここがね、この亡くなった社長、はい、今元気な専務ね、はい、この2人のすごいところで、翌日
なんとで合流しました。合流しました。はい。でそこで話を聞いたんです。聞いた、花も配ってきたんだって、うん、あ喜んでたでしょう、うん、フランスは昨日買ったからねって言ったら、あれフランス買ってみんな喜んでたのってそこで初めて私たちは知ったんですよあそうなんですか、うん、で合流して、で、まあ、自分たちの席に案内されて、座って、試合始まる2時間ぐらい前、まあ、1団110人ね、はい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 、で我々もいて、はい、そうすると社長がそばにいた一緒に行ったツアーの若い子に、はい、ビールでも飲むか、あはいお前買ってきて、はい、俺フランス語できねえから、でパッと金渡したんですよ、はい、500フランね、はいはい、これ500フランなんですけど全部買っていいんですか社長は500フランって、5000ぐらいだと通貨価値はよく分かってないから。なるほどね、通貨価値が分からずに、そしたら、うん、いいよ全部買ってこい、全部買ってこいって待てど暮らせど、うん、そいつが戻ってこない。それは戻れないですよ。何やってんだビール頼んでな、なんか10本ぐらい簡単に持ってこいよって待ってたら、そいつこれで持ってその後ろにずらーっとフランス人がこれでずらーそんなこと起きてるんですか。それで行った自分の仲間たちにみんな配って、まだあるから周りの全然知らない外国人でどうぞどうぞ500フランでこんなに買えんのかよ、フランスってビール安いなって。安かないんですよ。何杯買ったんですかそれ。どのぐらいだったんですかね。今井店長配ったんですかそれは。今井店長はその時いないんです。あ、いなかったんですか、うん、その場には今井店長じゃん、はい、今井店長は次に合流するのは、ドイツですけど、まあ、ドイツの話は後ほどしますがね、はい、まあそれでもうバルミーキがすごく柔らかくなったでしょ、そしたら専務がみんなで日本代表を応援しよう、はい、ああ今日の対戦ってどこだっけ。クロアチアなんですよ分かってないんだから分かってない分かってないんだからどこと戦うか。まあそれでもいいってことですね。やっぱりワールドカップはそういう風に楽しめばいいってことですね。ドワーグ日本代表応援しようって話になる。そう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 、そうしたら、うん、バッグの中から、リキのマークの入った大旗を出したんです、はい、はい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 。それでそっからこっちぐらいまである大きな旗、ね、あ10メートルぐらいのな大きな旗、坂倉力って書いてあるような、ど真ん中に坂倉力の力の力がばっかりになってね、はい、それを出したんですよ、はいはい、でそちらを持ってくれ端っこ、で後ろも持てよくやりましたね。持て後ろでもさっきビールご一緒になった外人たちだから一生懸命持つんですよ。ああなるほど、うん、それで広げてみんなで出して日本だから試合始まる1時間ぐらい前にいきなりまだ選手たちも姿を現してないっていうのに、ある一角だけが力の大きな旗が広げられて日本日本ってやってるから面白いからそれ映すでしょ。それはそうですよ。国際放映が、国際放映はね、 FIFA が映しますよそれね、世界中に発信する。それあの日本って書いてあるんですよ、坂倉力って書いてあるんですよね。そうすごいですね。ね、よくな時々なんかドラえもんのね、なんかこれ、ね、日本のね、あのアニメが上がったり拡大されたね、布でやられたりとかしますけど、はい、坂倉力がだから500グランの提供費で世界隅々まで坂倉力が発信されたっていうことなんですよ。別に坂倉力を発信させるためにそれを持ってったんじゃないんですよ。でも結果的に坂倉力は世界中に発信されて、周りの人たちもみんな喜んでるの、お手伝いした人も。うわーすごいですね。だそれがここの居酒屋のね、力のいわゆる根源なんだよね。だから人種のこうるつぼの中でも力は力の応援の仕方にみんなが乗ってきた。はあ。だからレズサポーター以外もみんなここに来たいの。
埼玉スタジアムで、例えば浦和レッズアウェイで来た人、バーサス、コンサドーレ札幌っていうと、コンサドーレ札幌のサポーターも当然なら3000人ぐらい最初に来るでしょ、はいはいはい、ここに来てるみたいな。あ、そうなんですか、うん、だからあらゆる対戦相手のサポーターは来たっていいんだから。レッズのサポーターなんか入れないじゃないんだから。ああ、あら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 、で今日勝ったのか負けたのかって見てないから。あ、そうだったんですね、はあ。それがもうだからここで行われている通常のことがワールドカップのなんとのスタジアムの、まあいい席だったな、バックスタンドの、うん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 、ど真ん中で、ええ、そこで繰り広げられてるわけですよ。はあ、めちゃくちゃ楽しそうですね、ええ、いや予想外のことが起きますね。それが1回目、ええ、彼らの神宮寺社長たちの1回目のワールドカップの旅なんですよ。はあ、私はまあ、ええ、アメリカ行ったけれども日本代表を応援するツアーとしては初めてのツアーだったんですね、ええ、で、ええ、2回目はその2002年の日韓をまたいて、はい、ええ、まあ、あの時は多分、今井店長とか、はい、まあ、社長も専務もここで仕事で忙しかったんだろうと思うんですが、はい、でその時に起こったのが、いわゆる世界三大パブに、浦和力本店が世界中に発信されて今だを語り継がれている物語なんですよ。あれは今ちゃん、はい、どういう形で、どういう経緯でなったの？世界三大サッカーパブになった。あれは最初に、イングランドが、ワールドカップを、埼玉スタジアムで初戦だったんですが、はい、その時に、イングランドスウェーデンの試合があるってことで、はい、それで、イングランド人が開幕ぐらいからちょろちょろいたんですね。はははは。それで人が人を呼んで、もう最後の方はもう外人ばっかりになっちゃって、お店の中が日本人2人とか3人っていう感じで、この特に1回2回ね。そうですね、うん、でその頃からここ酒蔵力はその世界三大サッカーパブとして有名だった。いや、まだその時はなってない。なってない、うん、とりあえずあの駅前のところではサポーターが、レッツサポーターが集まるサッカーの飲み居酒屋だよっていう感じ、ね、サッカーの居酒屋みたいな感じだったんです。だからもっと、いや我々が言うのはレッツサポーターの聖地、あ、酒蔵力、まあ、私がラジオで喋るときには、まあ、今でもしょっちゅう喋ってるんですけど、はいはい、レッズサポーター御用達、はい、レッズサポーターの聖地酒蔵力、はい、こういうふうに言うんですけど、はいはい、まあ、そのぐらいだったよね。そうですね。でその後そのイングランドのサポーターたちがここに集まって、いろんな出来事が起こったわけでしょ。そうですね、まあ、私はその時にはもうスタジオに入りっぱなしだから、そうですね、力に顔を出すこともなかったんですよ。でこうイギリス人がこうわーっとこういっぱい海外の方がいて、はい、でその後どうなったの？でもう日本人とは比較にならないぐらいビールをたくさん飲むので。あ、そうですか。生だるが20リットルなんですけど、だいたいいつもサッカーの日で出れば8本ぐらいかなが日本人なんですよ、はい、はいはい。だけどですね、2時間ちょっとで生だるを30本近く開けて、もうすっげーなー。全店舗の生だるをここに集めても足らずになっちゃって、もういろいろ大変でした。はあ。だから聞くところによると、はい、それでもイングランドのサポーターは飲み足りないって言うんで、でもうビールはありませんと、このお店の人が、はい、あの頃みんな勉強してましたから英語で喋って、はい、じゃあどこで売ってるんだって、うん、ビール。ビール。ですぐ出て右側にイトーヨーカドーがあるんですよ。はいはい。イトーヨーカドーの地下が食品売り場なんですよ。そこ行ってイトーヨーカドーでみんな缶ビール買って持ち込んで、またここで飲んでるんです。すっごいですね。すごかったですね。それぐらいすごいんですか。はい。はー。でこれちょっと写真とかね、プリントアウトしていただきましたけど、はい、これ BBC が中継してるんですか、ここから。そうですね、向こうの時間で生放送は全部力から配信って形になって、いろんな有名人もいろいろ来てうちから配信をしてました。ここがもうなんか正規の中継地みたいになってるんですか。そうですね、だからもうずっとそこでオープンでずっとやってたんで、ええ、その周りでみんなお酒を飲みながらそれを眺めてるイギリス人もいればっていう感じで。ええー、だから普通
我々の感覚だと、例えば NHK がラジオでね、はい、海外から放送するときって、ええ、そういうブース等が用意されたところからになるでしょ、はいはい、でもこの2002年の時にはどうもこの力の中に勝手にこれで中継ブース作って周りは飲んでんだから、そこで喋ってるわけですよね。これちょっと日本人の感覚じゃわかんないんだけど、だからそれはだからもう本当にサッカー発祥の地というか、イングランドならではでしょ。へえ、そうなんですね。そのあたりからだよな、ね、三大パブって言われ始めたのは多分彼らが発信したんですよ。これだったらもうここに来たくなるんじゃないですかね、イギリスに。とかどうだったんですか、その中継なんかしてたら。いやもうだからワールドカップ自分のね、他のチームの試合もこれで全部中継してたんですが、もう全試合とんでもないことになって全試合。じゃあもうチケット取れなかったイギリス人とか海外の人とかみんなここに来ちゃうんじゃないですかね。そうですね、ここがもう皆さん集まりの場所になってて、もういろんな各国いろんな人が皆さんで楽しんでました。すごいですねそれ。いやだって自分だってオリンピックも行ったりしますけど、例えば CBS とか、はいはい、ちゃんとそのオリンピック会場内の近くにちゃんとブースがあって、はい、でそこから全部例えばその選手の中継したりとか。そうですね、はい、それもちなみに、ね、これさ今井ちゃん、はい、これなんかはさ、はい、完全にその状況だよね。そうですね、この写真、この写真なんですか、ええ、これ我々は今このこちらにいるんですけど、1階なんですかね、ええ、こちらがまあ外の通りですね、はい、この中のこの辺に多分こっちの奥の方にあったんじゃないかと思うんですが、はあ、だから入りきれない人たちが外からテレビ画面を見ながらビールを飲んで応援してるという空気ですね。それを拡大するとこういう感じになりますよね。はあ、恐ろしいですね、うん、それ。割とやっぱこうなんかすごいでもフレンドリーで身近な感じになりますね。そうですね。最初はなんかいろいろ外人が来てフーリガンがたくさん来たらどうしようかっていう本当だよね。本当にあったんですよ、うん、だけど最初が浦和だったからみんなのまま優しく日本人に優しくなって帰ってもらえたのかなとは思ったりするんですが、あ最初は警察署からもビンビールは売っちゃいけないとかいろいろ夜は閉じまるよとかとんでもない出来事が起きるんじゃないのかって言われてて、お店畳んでた店も結構あったりしたんですよね。やっぱそれぐらい怖かったもんなんですね。だけど蓋を開けてみたらとても最初が裏で良かったなと思ったりします。あ、はい、なるほど、はい、なんかねもうそういうもうねもうあっちこっちのお店を、まあ、破壊するぐらいのようなう、ね、なんかこう映像とかあるじゃないですか、はいはい、ワールドカップっていうと。それが日本では奇跡的にどこでもなかったんで。はあ、だそれが一番日韓ワールドカップ成功したところのトップじゃないですかね、日本としてはね、うん、日本がグループリーグ予選を勝ち抜いたとかそれ以上にね、うん、日本で行われたワールドカップでは、うん、何の事故も一切起こらなかった。その多分象徴というかシンボルがこの浦和力本店を中心とした浦和の街だったんじゃないかなと、うん、裏に住んでいる私としてはあの日韓の誇りはそこですね。ああそう言われてみればそうですね。怒ってもおかしくないんですもん。だって例えばそのね日本人のサポーターたちが各ねその世界の会場でゴミ拾いしたりとか、ええ、そういうのがニュースになるわけじゃないですか、はい、世界的に、うんうん、ね、これがだからもうそういう大騒ぎも起こらないで BBC から全世界に放送されてたわけですよね、はい、我々は知らなかったけれど、ええ、あそんな話があるんですね。多分だからああいうのが発信されたということで世界から日本人というものの、に対する見る目がね私は大きく変わったと思いますよ。生を見てるんですからね。ああ、そっか。生に起こってる出来事を BBC の一流のアナウンサーが伝えてるわけですから。はあ。何の飾りっ気もないんですもん。打ち合わせもないんだから。なるほどね。
いやでもちょっと最高にいい話で、自分あの日韓ワールドカップの時は日本でチケット取れなかったんで、ええ、韓国で試合見に行ってたんですよ。はい、なんかフランスのなんか試合を見に行って、ええ、なんかジタンが目の前で何回も転んでました。なんか怪我してましたよね、なんかジタンがね、あの時ね、はい、そういうのを見てまして、でまあでも盛り上がりもちゃんと見ようと思って、今みたいなサッカーパブとか、うん、そういうなんかね、日本人と例えば韓国の人が一緒になって盛り上がってるとこ探したんですけど、いや見つからなかったですね。いやもうあの頃知り合ってればね、総裁にここに来てもらいたかったね。ね、ええ、楽しかったです。多分その他の開催地でそれぞれの多分ドラマあったと思うんだけれども、はいはいはい、やはりこの時期のワールドカップ大会期間中の何とも言えない、フレンドリーなね、あの感じってのは他どうだったんだろうかなと思いますね。ちょっと特別だったんじゃないですかね。いやちょっといや目から鱗ですね、なんかね。ワールドカップの予想はですね、そのワールドカップの現場に行ったお二人とうちのダゾーン芸人と、はい、でちょっとお話をしてもらいたいなと思うんですけど、はい、今回のワールドカップは どんな感じになりそうですか。今井ちゃんどうぞ、はい、日本ですか。はい、日本、日本代表、日本代表はちょっと今の感じだと厳しいかなと、はい、勝ち点1か0もあるんじゃないかなと思います。予選敗退って感じですね。ということは初戦のドイツに、はい、ドイツにもう負けて、負けて、コスタリカに引き分け、引き分け、はい、で負けの勝ち点1があるんじゃないのかなと、ありますね、ありますね、うん、思います。なるほど、厳しいね。厳しいですね。うん、私はね、はい、どうですか。この間ね、ええ、阿部勇樹選手、はい、あの浦レッズのレジェンド、はい、彼の引退試合だったんですね、はい、で前日に、はい、その阿部ちゃんの浦レッズの監督がね、はい、レズの3代目の監督で、うん、ドイツからホルガー・オジェック、はい、でコーチはフリントっていう時代があったんですよ、はい、でそのホルガー・オジェックが監督で、はい、コーチがベルト・エングレスだと、はい、あの ACL 取った時の、はい、監督とコーチ、はいはいはい、それが阿部ちゃんがあの2人で監督とコーチやってくれって言うんでドイツから来たって言うんで、うん、で当時の通訳に連絡して、うん、オジェックもしよかったら、今夜俺が寿司をおるから、うん、飲もうよっていう話になったらすぐ連絡ついて、うんうん、で寿司屋で飲んでいろいろ話聞いた、はい、オジェックは日本勝つって、おドイツにさ、うん、ドイツですか。ドイツに勝つって言ってますか、うん、一番の難敵っぽいですけどね。勝つって本当ですか。なぜって聞いた、はい、だから通訳がちゃんと説明してくれたけど、はい、ともかく今回のカタールワールドカップはスケジュール的にめちゃくちゃだと。あ、そうですね、もうヨーロッパが一番大事な時にが終わってすぐにね、はい、怪我人だらけなんだよドイツ代表には、はいはい、で若い選手は経験がない、はい、オジェックはね経験がない選手好きじゃないの、あーレースの時にも、はい、ポン使いしないから。それで全部調べてみたけど、はい、日本代表の方が選手一人一人の安定感はある。だからドイツは今回かなり苦しい、うん、もしかするとグループステージで敗退するかもしれない。そのぐらい厳しく言ってた。はあ。で、あとはあのメキシコのレジェンドの松本郁夫さん、はいはい、松本郁夫さんも、うちの YouTube で、はい、日本はドイツに勝てる、おここから新しい日本代表の未来が始まる、はい、言ってるのね。岡田武史さんもネット配信見たら勝てるっつって、はい、私はねこれだけね名だたる人がドイツが勝てる、あドイツに勝てる日本はって言ってるから負けると思う、うん、私はね、はいはいはい、逆にだから今井ちゃんと全く感想同じ、うん、だってあのドイツのワールドカップだって黄金のカルテットのようにね、はい、シンジはいるね、中田はいる、はいはいはい、もうそうそう出るメンバーで、うん、で前の練習試合でもよくてね、強化試合でもよくて、うん、これいけるんじゃないのなんつってから、はいはいはい、ポロッと負けて帰ってきて、川口さんが謝って次の監督落ちるっつって逃げちゃった、有名な記者会見があるんですけど、だからあれだって勝てる勝てるってみんなが言ったのは負けたから、だから今回あんだけオジェックが日本の方が有利だってマジな顔して言ってるから、これは逆の目が出るんじゃないだろうかなって。同一戦はね、はいはい、まあ引き分ければ御の字ね、ドイツ引き分けるで、コスタリカに
勝ち点3取れれば勝ち点4か、うんそうですね、そうすると相手の力関係もあるけど、うん、ちょっと難しいかな、うん、俺もグループリーグで、うん、はい、あなるほど、じゃあ2位は、はい、そうですね、うん、まあ、だいぶ今年今回の期待値が低いじゃないですか、もう代表に対しての、うん、もうだいぶ有識者の方々がすごい厳しく言ってて、うん、なんか意外とこうまくいってないねって時の方がポーンってグループリーグ突破してるかなっていうところはあるんですよね、うん、ただ、うん、それはあるオカルトチックなので、うん、現実見るとやっぱ厳しいかなとは正直思います。 で、うん、でもかといってもドイツも直前の試合はそこまでうまくはいってないですね、うん、でドイツもスペインも昔ほどじゃスーパースターがいるかって言われるといないんですよ。いないんだよ。今回全体的にいないよね。いないです。ただおそらく今のサッカー業界がそこまでスーパースターを望んでいないのかもしれませんね。なるほど、はい、そういう時代もあって、ファンタジスタやスーパースターはやっぱいらない気はするんです、うんうん、でもその中でもドイツはベテランと若手のこの差ですよね。その本当に若手がどこまでできるのかっていうところだと思います、うん、ドイツでいったらムシアラ選手であったりとかが、うん、まあ若手の、まあ、スーパー、まあ、結構活躍してる選手ですけども、まあ、そういう人たちがどこまでできるのかっていうのはぶっちゃけ分からないので未知数な感じはしますね。でもまあベテランも残ってるので、ドイヤー選手であったりキミヒ選手などが残ってるので、まあ、そこがまあちょっとある程度安定感があるので、まあ、本当にドイツに勝ち点1を取れれば御の字です、うん、で僕コスタリカ意外と苦戦するんじゃないかなっていうのは、あ コスタリカ戦ね、はい、日本代表がね、はい、苦手だよな。苦手ですね、はい、だいぶ苦手だと思います。むしろ、ヨーロッパ式のサッカーをする相手にはいい試合はする気はするんです、うんうん、なるほど、はい、でも南米系のサッカーをされた時に日本の弱さが出るんじゃないかなとは正直思うので、うん、なるほど、はい、そこも勝ち点意外と引き分けとかになるんじゃないですかね。なので僕は勝ち点2グループリーグ敗退ありえるんじゃないですかね。それかスペインとかにちゃっかり勝って勝ち点4で、うん、2、3位争いになって、うん、ギリ負けちゃう、うん、はありんじゃないかなとは思いますね。順当に勝ち点6とかは詰めない気はするので、はい、そんな気はしますね。なるほどね。厳しいは厳しいと思います。あとは誰見るかだよな。あ、そうですね。うん、まあ、この間の最後の強化試合のカナダ戦もね、はい、結局ああいうような負け方をしてしまったわけでしょ、はい、そうすると勝負って最後の最後にひっくり返っちゃうことがあるから、はい、だからそればかりにこだわって見ていると、うん、不満とか不安、まあ、やる方ないな気持ちで見ることになっちゃうから、はい、でも楽しむためには誰か一人の選手を3試合追うとかね、はい、ああそういう見方もあるってことね、うん、ああなるほど、3試合はやるんだから、はい、まあ、全体的に、はい、例えばじゃあ三笘選手を見るとか、はい、なんかそういう見方も必要なんじゃないですかね。ああそうだと思います、はい、なるほどなるほど、うん。